はい、今回は X サーバーに取得していただいた独自ドメインを設定してみたいと思います。まずこちらのインフォパネルに入っていただいて、こちらのサーバーのタブのサーバー ID が表示されていることを確認して、こちらのサーバーパネルをクリックしてください。続いてサーバーパネルに入ったのを確認して、こちらのドメインのドメイン設定をクリックしてください。続いてこちらのドメインの追加設定をクリックしていただいて、こちらに取得していただいた独自ドメインを入力してください。こちらに末尾を選択してください。入力が終わりましたら、ドメインの追加をクリックしてください。で、最後にドメインの追加、括弧確定をクリックしてください。こちらに書いてある通り、ドメインの設定が反映されるので、数時間から24時間程度かかる場合があるので、しばらくお待ちください。今回は以上になります。